私たちが戦わなきゃいけないの。世の乱れはやがて我らの地まで及ぶ。皆が安心して暮らすには乱れの根本を正さねばならぬ。それだけじゃねえ。官軍に協力すれば朝廷に認めてもらえる。そんで天下に俺たちの名を知らしめる。だろ親父。俺は名誉などいらんよ、策。かかる火の粉を払う、それだけだ。さすが父上。見ていてください。私も父上に続きます。信じられん。なんという強さ。よし、敵将を討ち取ったぞ。よし、この地の敵は一掃できたな。官軍と合流する。駐屯地へ向かうぞ。五冠末期、誰もが乱の兆しを感じていた。朝廷の腐敗により政治は乱れ、災害異変により人心は揺れた。先の見えない世に民は苦しみ疲弊していた。そんな中、太平道の教祖張覚が民の不安を煽り挙兵。後に言う黄巾の乱を起こす。蒼天を覆い尽くさんとする黄天の雲。危機を感じた朝廷は各地で義勇兵を募った。ここに乱を憂い立った男がいる。江東の虎孫権。彼は家族を引き連れ自ら戦火に飛び込んだ。この乱の果てに平穏な日々が訪れることを願って。田舎者が名を上げようと気負ったか。せいぜい野垂れ死にするでないぞ。家族を引き連れて物見うさんか。お気楽なことだ。何の用だ。そらさっさと黄巾党を倒してこぬか。
もっと前から訓練しておけば。あなたに愚痴ってもどうしようもないですが。横暴な上司ばかりでうんざりです。いっそこの槍で一息に。なんて冗談ですよ。この馬、うまそうに食べるな。そりゃ馬だもの、うまいに決まってる。馬がうまそうって言ったんじゃねえ、馬がうまそうに食ってるって言ったんだ。うまいな。うちの娘が姫様の真似をしたがるんです。危なっかしくて困りますよ。故郷に残してきた家族は元気だろうか。官軍ってのは偉そうな奴らばっかりですね。こんなんじゃ乱が起きて当然ですよ。シュシュン様はああおっしゃっているが、よく見ると目が笑っていませんぞ。さすがは高等の虎と呼ばれる男よ。見事な手際であったわ。この地には黄金刀の首領張角がいる。引き続き我が元で力を振るってもらうぞ。はそんなへっぴり腰で敵が撃てるか。少しは役に立ってみせろ。郊外殿が来てくださって安心しました。自分を年寄り呼ばわりしてもあの筋肉、私も郊外殿のようになりたい。殿、遅くなって申し訳ございません。見事なお手並み、さすがでございますな。作たちが張り切っていたからな。子供の成長とは早いものだ。まったくその通りですな。わしも年を取るわけです。何を言う。お前の力、これからも頼みにしているぞ。孫権殿は不思議と放っておけない何かが。ある意味得な人柄でございますな。この地には黄金刀の首領がいるとか。今こそ奴を討ち、乱を収める好機ですね。おやじ、早いとこ行こうぜ。他の奴らに先を越されちまう。孫昌公殿は日に日に美しくなりますな。力強くもなっておいでですが。孫作殿は元気があり余っていらっしゃる。孫家の後継ぎとして楽しみなことですな。どうしたの、お父様。いや、面倒なことにならればよいのだが。父様。すまん、気にするな。そろそろ行くぞ、将校。敵の大将、張角ってやつを倒せばいいんだな。俺たちの力、もっと見せつけてやろうぜ。俺と勝負だ。覚悟しろ。次は容赦しねえぞ。
手を出しやがったのか。やったな、さすが俺の親父だぜ。助けてくだせえ、黄金の奴らが襲ってきたんだ。なんだてめえは、俺たちの邪魔をする気か。覚悟しやがれ、ひとひねりにしてやるぜ。楽しくするんだ。ありがとうございました。これはお礼です。勇者どもよ、この道は通さぬぞ。岩の下敷きになるがよいわ。Come on!
しも続きますぞ。ではないぞ。燃えたて裁きの炎よ、あの怒り天の盆具を燃え焼き尽くすのだ。おかしな術を使いやがった。正々堂々戦いやがれ。落ち着くのだ、サク。術を破る方法は必ずある。見極めよう。これぞ天の助け、助け出し頼みますと。参ったな、私だけじゃ勝てないかも。天に逆らうか、ボラテ当たりな。隠すトラよ、我を倒して何をなさんとす。お前たちが世を乱したから倒した、それだけのことだ。ただ欲するところをなす、その佐賀までもトラというわけか。だが我を倒したその基盤を時代が放っておけるぞ。父上、いかがされました。いや、なんでもない。さあ、帰ろう。虎の切なる思いは叶わぬ夢なのか。孫権の尽力により黄巾の乱は収束に向かう。江東の虎の異名は朝廷にも響き渡った。一方で官室の権威は奈落の底へと落ちる。権威の失墜は不穏な空気を呼び、不穏な空気が乱を呼ぶ。やがて領州の地で偏将と関水らによる大規模な反乱が起こる。乱の討伐にあたるは清涼の雄董卓だが、彼は保身に走り兵力の損失を惜しむばかり。困窮した朝廷は旧任地可否にいた孫権に董卓救援の命を下す。孫権は勇孫策を連れ領州へと向かった。家族や仲間が穏やかに暮らせる世の到来。虎の切なる思いは所詮叶わぬ夢なのか。董卓殿、ただいま到着した。遅い、遅すぎるわ。おかげでわしの軍は疲労の極みよ。このような式では戦果も上がらぬ。こたびはまず貴様らが出撃せ。上
承知した。隊長、隊長は大丈夫ですか？隊長である俺の隊長は万全だ。さすが隊長です。やっと孫権が到着したぞ。これで俺たちが戦わずに。王卓が姫様に近づいたらこの槍で。ですからご安心ください。何よあの王卓ってやつ、威張り散らしちゃって感じ悪い。王卓のような輩を重用するとは、官王室の権威がますます失墜してしまう。孫作様はイラついているようですね。まあ董卓を目にすれば無理もないですが。弱気は命取りだ。俺は絶対に生き残る。悲しいかな、私は歩兵です。敵の騎馬隊に吹っ飛ばされて終わりです。こうも相次いで乱が起こるとは。朝廷の権威失墜は想像を上回るな。すっかり都かぶれした董卓も清涼出身、殿を呼ばずとも自分で片付ければいいものを。孫作殿、董卓様の非礼をお詫びいたします。ですからどうぞお力をお貸しください。ろくに戦ってないから体が温まらないぜ。董卓様はあの体型だから大丈夫なのかね。何をしておる、さっさと出陣せんか。孫作様、私は悔しいです。董卓の言いなりになって戦うなんて。孫権様は孫作様を尊敬していらっしゃる。兄弟仲のよろしいことですな。領州の民は馬を得意とするとか。騎馬隊が相手となれば厄介ですね。相手が誰だろうが関係ねえ。戦って倒す、それだけだ。さすがは兄上、頼もしい限りです。董卓の言ってることは全部デタラメだ。あいつは兵を惜しんで戦わなかった。戦果が上がらねえのも当然だ。くそ、あんな奴と一緒に戦うなんて。策、その苛立ちは反乱軍にぶつけてこい。俺たちで乱を収めてやればいい。そうすれば董卓の面目も潰れよう。そっか、そうだよな。よし、行こうぜ、親父。戦線を押し上げよう。本陣を狙う敵を打ち破るのだ。兄上、北の敵は私に任せてください。何をしておる。とっとと敵を倒さんか。さあ一気に攻めるぜ。俺たちの名を転換しますんだ。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。
など、これには過ぎたるものだ。これはただ家族や国を脅かす者を倒すのだ。ヤッフー、この大差見てるか、そんな容赦しねえぞ。敵将は撃ち取ったぜ。陣営も規制が上がりましょう。さあ、高所より敵中に飛び込むぞ。敵を強襲し、脅かしてやろう。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。覚えておけ。次は容赦しねえぞ。敵将は撃ち取ったぜ。面倒を見ねばなるまい。
勝負しようぜ。ちょい、邪魔する気？じゃあお相手をするしかないみたいだね。いくぜ。モーキ、我こそはと思う者は出てこい。よっしゃ、この俺が相手になってやるぜ。
宝は皆殺しじゃ。うえ、一人も生きて返せないぞ。おい待てよ、これ以上やる必要はねえだろ。策無駄だ、奴の耳には届かんよ。なんだかわからねえ、奴を放っておいたらまずい気がするぜ。董卓は乱世にこそ跋扈する悪鬼、世が収まれば手を下さずとも消えゆこう。自滅するまで待ってろっていうのかよ。マジそれでいいのかよ。親父ならできることがあるだろう。孫権、孫策らの活躍により領州の乱は静まった。江東の虎の名声は瞬く間に全土に広まった。だが孫権らの働きも虚しく、その後も乱は相次ぐ。そして孫権は再び討伐に駆り出されることとなった。次なる相手は調査で反乱した王政。朝廷は孫権を調査大衆に任命した。朝廷家族の高まる期待を前に、孫権は一人首を振る。我が願いは名声や新たな領土にあらず、皆の命を預かる者として、ただ身近な平和を守ること。天下を狙える牙を封じた孫権は淡々と王政討伐に向かった。私は父上の役に立っているのだろうか。どうされました、突然。近頃父上がなぜ強さを隠して戦うのか私には分からぬ。だが兄上のように率直に意見する気概もない。私はただこうして二人を眺めているだけでよいのだろうか。わしにもお二人のことはよくわかりませぬ。このようにご自分の考えをお話しくださらんので。郊外の意見を聞けるのは、聞こうと思うのは賢人様だけ。賢人様のそういうところ悪くないと思うね、郊外。さようですな。